トパトチャンネル宣伝タイム。さあ、やってきました。パトパトチャンネルの宣伝タイム。ここでは僕たちのチャンネルがどれほど面白いか教えるための時間だよ。この YouTube では気に入ったチャンネルを登録することができるんだけど、今回はこのパトパトチャンネルを登録してくださった人たちが普段どのような日常を送っているかインタビューしてみましょう。それではレッツゴー。おっと、あそこにパトパトチャンネルを登録していそうな人たちがいるぞ。早速インタビューだ。ちょっとすいません、インタビューいいですか？いいですよ。お二人はパトパトチャンネルを知っていますか？知ってるも何も、私は24時間365日ずっと見続けてるわ。おお、それはすごい。パトパトチャンネルを見て普段の生活で変わったことはありますか？そうですね、今まで肩こりや腰痛がひどかったけど、パトパトチャンネルを見ていたら今までの痛みが嘘のようになくなりました。わーお、これはミラクルだぜ。みんなもレッツ、パトパトチャンネル。30秒でわかるパトパトチャンネル。パトパトチャンネルは2017年9月15日スタートしたゆっくりとゲーム実況で活動している YouTube チャンネルです。活動開始して2ヶ月は登録者も全然増えず、再生数も1桁が続くチャンネルでしたが、今は皆さんの応援があり、今は2500人と最初では考えられないほど登録者が増えました。そして今は動画数95本と数多くの動画と、ストーリー茶番もパトパトチャンネルで一番の人気シリーズも絶賛活動中ですので、ぜひ最初から見ていってくださいね。探すのが面倒くさい、っていう人のために再生リストにまとめていますので、ぜひ確認していってくださいね。これであなたもパトパトマスターだ。ここまで来たらレッツ、チャンネル登録。そしてレッツ、パトパトチャンネル。